釣りファンの皆様、こんにちは。いつも動画をご視聴いただきましてありがとうございます。今回はですね、このダイソーの、アジ、イワシ、サバ用のね、サビひじかけ、これのね、作り方、初心者用にね、今回動画撮らさせていただこうかなと思います。防波堤でね、ちょこっと釣ったりするので、非常にね、簡単でよろしいんじゃないかなと思って、簡単といっても、いろいろね、縛ったり結んだりしなくてはいけないところもあるので、一緒にご紹介しようかなと思うんですが、このね、ダイソーのこの仕掛け、サビひじ掛け、裏見るとね、仕掛けの作り方が全て書いてあるんですよね。非常によろしいですね、これはね。ちょっとアップしてみましょうか。若干拡大してみましょう。仕掛けのね、様子が全て書いてあります。この仕掛けの長さ、全長がね、80センチですね。で、張り綱の長さがね、3センチ。このサビキですね。で、メインラインの結び方も出てます。これをね、ちょっとね、ご紹介しようかなと思います。このカゴはね、別売りになりますが、魚のね、誘い方とか釣り方とかもね、書いてある。非常によろしいですね。ちょっとね、作ってみましょう。まずね、こちらね、1番、珍しいな、道糸の先端を結びます。できた場合に仕掛けのスナップを取り付けますって書いてあって、このね、今リール用意したんですが、糸巻き機ね、糸巻き機から出た、ね、ラインを竿にね、ずっと通していただいて、でこの先っちょですね、これね、別売ですが、先っちょのね、糸を流れで2つ折りに、ちょっと見づらい、2つ折りにして、15センチぐらいのところ2つ折りにしましょう。ちょっと長めに書いてあるのは、ね、こう縦に書いてあるんですが、横の方がやりやすいと思います。輪っかを作って、これ先一応ね、2つ折りにして輪っか通りにして、輪っかができちゃう。この輪っかをつぼめてやってね、少しで、ね、もう一回こう輪っかを作っちゃいます。で、ここの穴の中に、ね、2回通すって書いてあるんですね。2回、オーバーノットという、ね、結び方の2回版ですね。で、ね、そのままね、キュッと締めるんですが、ここにね、大きさが書いてあるんですが、1センチから2センチって書いてありますね。この輪っかの大きさが、ね、1センチから2センチ。これだとね、3、4センチあるんで、もうちょっと、ね、小さくしましょう。小さくするにはね、この輪っかの方に、今作った、ね、輪っかをこう持ってって、根元を押さえて、手の2つの方一応ね、引っ張ってやる。輪っかは押さえたままなんで、そのままです。で、こっちのね、2つの切れた方と本線を一緒に引っ張ると小さい輪っかになります。これで2センチぐらいの輪っかができたと思いますね。そしたら余り糸輪っか。4、5ミリ残してね、カットした方がよろしいと思います。これでね、ここの1番の部分ができました。この部分ね。次、ここの輪っかにこの仕掛けを取り付けるんですが、ここからスナップ、サルカンを取り出して引き出してくださいって書いてあるんで、
っと開けてみましょう。これはここから開けられるのかな。出て、まあ、全部出さなくても大丈夫だと思いますが、で裏見るとね、これついてますから。でここからって書いてあって、これをずっと裏返しするとこれですね。これは外してそのままね、上にギューッと引っ張ってみます。引っかかりましたが、ギューッと引っ張ってて、こう取れていきますね。で全部ね取れました。これでこれ、ね、ぐじゃぐじゃぐじゃって絡みやすいんでね、気をつけてください。サビキの場合は特にね。ゆっくりやっていただければよろしいと思います。そしたらね、あと1セット残ってますんで、ね、これはこっちがダメになったら使うために、ま、もう一回全部出してないんでしまい直せますから。今度ね、次はここの反対側に、ね、これをつければよろしいだけですから、非常に簡単ですね。そうしましたら、次、このさっき使った輪っかに、今外したね、これを取り付けましょう。結んだ輪っかにスナップをかける。これを糸巻きケラでできたラインを、これをね、引っ掛けるようになってますから、ここは押し爪で押してちょっと外してやってあげて、でまたはめ直してください。これでね、メインの糸と仕掛けの、ね、糸がつながりました。これ海の中に落とす、ね、そうするとここの先にまた同じような、これ寄り戻し回転してもね、絡まないような仕掛けになってます。金具、これも先ほどと同じようにスナップ糸の、ね、止める糸止めから、これ外していただいて、カゴと呼ばれてるね、これ餌、小さいね、コマセの餌とか入れるんですが、エビとかアミエビとか書いてある、アミエビなどを入れて振るとね、ふわーって出て、ね、魚寄ってきますんでね。でこのサビキに間違えて、ね、食うような形を取ります。そのために、ね、このカゴをつけてやります。これの場合はね、もう初めからこれついてますから、ついてればもうついてるやつに金具につけて、また止めていただいて、ね、でこれでね餌入れて、堤防とかからねドモーンと押して、魚のいる水深にね、このサビキを持ってってあげて、で振ってね釣るっていう書いてありますね、こういうね。で一番ね注意しなきゃいけないのね、この周りにね、注意しながら仕掛けを海に下ろします。まあ、仮にもね、これ、針がついて非常に危険なんで、ね、周りのね、状況よくね確認してからね、仕掛け、海に下ろしたりしてください。後ろとかに人がいないのを確認してからやられた方がよろしいかと思います。以上、今回は、ね、初心者のためのですね、このアジ、イワシ、サバ、サビキ仕掛け、これねご紹介させていただきました。まあ、釣れる魚はね、ちょっとこの辺にね後で写真バッと載せておきます。まあ、スーパーで、ね、売ってるような、アジとか、ね、釣れますんで、まあ、よろしかったら、ね、ちょっと使ってみると、よろしいと思います。よく釣れる釣り具シリーズ、ダイソー100円ですからね。であんまりね、まあこれ売ってなかった場合、釣り具さんとかでも売ってますからけど、この針がねいっぱいついてるようだったら、
そこからね、針がいっぱいついてるようだったら、まあ、真ん中あたりで切っていただいて、ここにね、この先ほどついてた金具を切って、でここにね結び直してやると、非常にね、絡みづらくなります。まあ、そしてねさらにね、絡みづらくなるだけでなくね、仕掛けがね倍2倍に増えますから、要は非常によろしいんじゃないかな。でここでねまた結び直す、サルカをくるくるっと回して糸よれを作ってね、でこの先っちょをよれた一番初めの輪っかに入れて、こう持って先っちょを持って、あとはキュッと縛ってこれだけで結構です。ぐるっと回してね、いいね。でここに切っても切らなくても結構ですからね、これは、ね、そうするとね、サビキのこの針の数が少なくなって釣りやすくなります。トラブルが少なくてね、済みますんでね、よろしいんじゃないかなと思います。さらにね、仕掛けもね、倍に増えますから、量がね、2回使えますから。これね、針の多い分ね、6本針とかね、ついてる分、まあ、これがね、これは分かれてて3本針ずつで使いやすいですが、中にはね、いっぱいついてるのもありますんで、半分に切って使ってもよろしいと思います。以上、今回は、ね、初心者様のためのサビ引き仕掛けのご紹介させていただきました。